エンジン車が禁止される本当の理由、政府は絶対に言わない。2035年、日本でエンジン車の新車販売が禁止される。表向きの理由は脱炭素地球温暖化対策。でもそれだけじゃないという話がある。 EV に乗り換えると何が変わるかわかる？車が常時インターネットにつながる。走った場所、速度、乗った時間全部データとして記録される。これが都市伝説の革新。 EV 化は国民の行動を監視するための仕組みだという説が一部の研究者やハッカーコミュニティでささやかれている。実際中国では2022年から EV 車の GPS データが政府サーバーに自動送信される仕組みが義務化されている。日本も欧米も同じ道を歩んでいるとしたら、さらにガソリン車はエンジンさえあれば自分で修理できる。でも EV はソフトウェアで管理されていて、メーカーが遠隔でエンジンを止めることが技術的に可能。実際にテスラは過去にリモートで車を無効化した事例がある。車の自由を奪われる日がもうすぐそこに来ている。運転している車が急にリモート操作されたらびっくりしますね。これが都市伝説で終わればいい。でも調べれば調べるほど笑えなくなる。続きが気になる人はフォローして次の動画で深掘りする。